はい、今日もあらずと飛翔天国、本日は2019年8月30日ですか。そうですね、明日が31日、もう8月最後の土曜日ですもんね。さあ、ということで今日金曜日、まあ朝からね雨でございます。今日雨予報出てなかったのね。雨、まあ昨日ねがっつり植え付けたりしたのでね、まあ予定通りと言いますか、金曜日ですから出荷日ですけどもね、明日から収穫出荷に追われておりますが、こちらがね、刃物専用刃物の畑ですね。耐熱マルチ編ということでね、もうだいぶね、刃物も種まきが、ベッドがねもう15、6本いきましたかね、刃物をまいて、もう8月終わりね、9月の頭からはねもう一般的に言えばね、9月って言ったらまだ夏なんでしょうか、残暑なんでしょうか。でもね、野菜の話で言いますと、まだね9月いっぱいっていうのはね、夏野菜がほぼ終わりかけてね疲れてくる時期になるんですね。でまあ葉坂期ということもありまして、9月、昔はね4月と9月っていうのはね葉坂期だよっていう話でね、私のような立場のね有機農家はいろいろね苦労あったわけですけども、まあまあ最近はね、でもどうですか、もう葉坂期自体がね死後になりつつあると言いますか、まあ我が農園もね葉坂期でそんな昔ほど苦労するということはまあまあね、まあそれでも多少ね品目は落ちてきますけれども、まあでもうちは12品目か12から15は常にね野菜はある状態を作っておりますのでね、無理に出そうと思えば出せる野菜というのはいくらでもありますね。まあまあ20年もやればそうなるんですけどもね、当たり前のことでございます。よいしょっと。さあ、そういうことで、今日はね、今日ぐらいからね、8月最後ですけども、お野菜のね出荷形態といいますか、お野菜のね品目を少しガラリとね秋の装いということでね変えてい、こうかなという感じですね。なのでまだまだね、夏の葉物で言えばつるむらさきや塩菜などはねいくらでもありますが、もう飽きてきているのでね、お客様がね、なんといってももう今の時代はお客様に合わせなくてはいけませんね。消費者の思考というのがね全ての答えでございますね。よいしょ。なので、秋の葉物、今日はねですからこの予定しているの後で、見せますけど、小松菜、葉大根、そしてこのマスタードと、夏の葉物が一旦これでね、モルヘイヤなんかもね今年すごくね後半が調子いいんでね、出したいところですけども、まあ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 ということで、さあ収穫しますかということでね、ちょっとでもね病気にやられがちなのでもうちょっと早く取ればよかったですけど、意外とね早かったと言いますか、ちょっと病気が出ちゃってますね。なのでちょっと葉っぱを選びつつですけどもね、あんまり良くないか、あんまり綺麗じゃないけど、まあまあ食べてくださいよ。暑かったり寒かったりね、こうやってね書いて取る野菜というのがね、私のようなセット野菜のね有機農家にとってはとてもね大事な一品になりますね。これでね本当にパンかなんかに挟んで食べると美味しいということでね、ピリッとした辛みのある、野菜ですね。品種で言えばこれはパーマグリーンって言いますね。はい、もちろん太陽熱マルチで、ハッシュしただけなんですけどもね。よいしょ。よいしょ。ちょっと病気が出てますが、よいしょ、ね、美味しそうは美味しそうですね。ちょっと病気が出てるんで葉っぱの上の方を描いてみますか。でもパリッとしてねいい感じですね。雨の時はね、ささっと洗うだけでね状態はいいので、よし、もうワンワンしてますから、こんな感じでね
しばらく出荷できるんじゃないかなと思います。うちはこのマスタード系はね割と作っておりまして、このパーマグリーン、あとわさび菜、わさび菜今日植え付けをね、苗を作って植え付け、あとレッドマスタード、さっき言いましたっけ、パーマグリーン、レッドマスタード、わさび菜、あたりを中心に回していきますね。あとはまあ、キカラシナとか、あとカキナ、宮内ナとかね、こう書いて取る野菜というのはね、うちは割と頑張って作っております。よいしょ、草多いな、よいしょ。ちょっと怖い感じですかね、ちょっと硬いかもしれませんが、まあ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 いいですね。こうもう取ってる時でこうちょっとこうわさびっぽいね、ちょっとマスタード系の香りがプーンとしてね、いいんじゃないですか。よいしょ、よし。まあ昔に比べてね、よいしょ、どの辺がいいかね、小松菜もう完璧に仕上がってますね。よいしょ、向こう側がマス、赤カラシナとかね、こちら側が春菊ですけどね、春菊やっぱちょっと発が悪かったですね。はい、そちら側も今度はふわっとしたレッドマスタード系っていうね、ちょっと見にくいと思いますが、よいしょ。ああ今日一日雨なのかね、全然曇り、君の曇りだったんでね、ただ関東は結構雨降るっていう予報は出てましたけど、成田はね雨予報じゃなかったですけども、そうなるとねちょっとね体調が極めて悪いですね。体調がまあ農繁期なのでね、体調がいいとか悪いとかもうそういうことはほとんど関係ないというかね、やらなきゃいけない仕事がたんまりですから、ただやるだけのことでございましてね、何をか言わんやって話ですけども、ちょっと病気が多いかな。まあでもこれもねこうやって、例えばあんまりひどい時はね、一回上をズバンと全部刈ります。そうするとまたふわっと出てきますので、そういうやり方もする時もありますね。まあでも大概次のベッドがねまた次を撒けばいいかなというふうになりますのでね、よいしょ。あのね、惣菜パンをやろうと思っている一つにはね、こういうものをねパンに挟んで食べるね、何でもないパンを本当に市販のその食パンとかを買ってきて、こういうものを挟んでね、きゅうりとかパッパッと切って、それでこうマスタードマヨネーズかけるだけで本当に美味しいじゃないですか。でもなかなかね市販にそういうものってないんですよね。だから本当に不思議だなと思っていて、我々農家にとってはねこういうような野菜を作るっていうのは別にそんな難しいことではないんですよ。でも本当にね美味しいサラダ、美味しいこういうなんかものは本当に少ないんですね。ちょっとこの辺病気出てますな。まあそんなようなことがあってね、なんか美味しいこう野菜を提供したいと思って、そういったこともやろうとしているわけですけどもね、やっぱりその生鮮野菜っていうものはね、どうしても配送の関係とかお値段とかこういう収穫の手間とかいろんなことの関係でね、どうしてもその配送送ってしまったりすると劣化したり、やっぱりその都内にね、私も 送らせていただいてますけども、まあしょうがないんですね。仕入れてお店屋さんがどれぐらいの量のねお野菜を出せるのかって考えれば、原価とか考えればね、どうしたってその量っていうのはね、皆さんも多分そういうふうにね、高いレストラン行くとルッコラが葉っぱ1枚か2枚コロンと出てくる だけじゃないですか。でもそれはしょうがないんですよねってことになっちゃうんですね。農家にとってはね、こういうような野菜っていうのは葉物なんかは本当に、まあ正直言って悪いですけど、いくらでも作れるし、いくらでもなんかもう巻き捨ててる感じなんですよね。まあ我が農園少なくともそうです。葉物に関してはそういう位置づけでございます。なのでね、別にそんな大したあれではないんですけども、これちょっと病気多いな、よいしょ。ちゅうことでね、よいしょよいしょ、とりあえずベッド、そんな風に思ってね、ちょっとやっぱり病気、これ一発目だったんでね、8月これいつ巻いたかな、
もうちょっと早く収穫すればよかったかな。ちょっと状態が悪いですね。まあこういう時もありますが、よいしょよいしょ。これが完全無農薬の宿命でも、まあこれぐらいはね大丈夫です。よいしょ。もう今はね本当に、出荷するお野菜のね見栄えというのがとっても大事になりますけどね。無農薬、たとえ無農薬だってもそれは一切関係ないので、とにかく見た目をねスーパーのお野菜の基準に合わせると、いうのがあの基本ですよね、有機農業のね。時代を嘆いてもね、あるいは消費者の動向を嘆いてもこれはもうどうしようもありません。さあそんなことで今日ね、次は小松菜でも取りますか。はい、そんなことでこれはねマスタードを収穫しているね動画でございました。これからねこうやって秋の葉物どんどんね出てくると思います。